結構いいでしょこれ。はい。なんで来たかっていうと、これはうちディクラインとかやる人結構いるんですよね。だから動かしてこっちの方でやれますからね。ちょっとディクライン、ダンベルプレスですね。まあ、こんな感じで膝に乗せて寝っ転がってこんな感じですね。はい、で開いて、肩に負担が少ないからですね、こっちの方がね。ぐーっと絞り込んで、まあアンロックドで引っ張られて絞って、ぐーっと、まあ、大胸筋は今日開きますよね。これで、はいはい、ぐーっと、はいはいはい、疲れたら上まで伸ばしていいよ。ぐーっと。何回かいく。ぐーっと。引っ張られるときですね。で、上伸ばしたとき終わったらいいよ。それで終わって膝に乗せて終わろうか、いって。で、こう止まって、もう一回やるか、ここで止まってってね。止まれるでしょ。はい。で、ちょっと休んでもう一回いく。そうそう、息を整えてね。まあ、この時腹筋は効いてるよね。どうでもいいんだけど、これは。さあ、もう一回いく。はい。まあ、20秒ぐらいですかね。休んで、レストポーズで。ここで追い込んでですね。補助がついてもいいけど、まあ、ビデオ撮ってるから補助できないですね。最後。気持ちでですね、慣れた人は補助いらないですけどね。ぐっと。伸ばして。あとはフルレンジでいいですよ。上から下までで。さあ、行こう。速度使えば何回かいけますからね。乗せて。OK。上まで上がって。いいよ。それで終わる。起き上がって。腹筋結構使うでしょ。はい、使います。で、降りてですね。それで。こんな感じで。あとぐーっと絞ってね。こうね。ああ、いい感じで。ね、張ってるでしょ。またトレーニングのバリエーションが増えますからね。はい、腹筋もやれますからね。ぜひ、まあ、使ってくださいね。はい。はい。まあ、こんな感じで新しいの次々入荷です。